はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。イース1ですね。続きをやっていきたいと思います。前回は神殿の探索が終わってイースの本を手に入れて、占い師のサラのところに持って行ったら、もうすでにサラが何者かに殺されていて、でサラの遺言として廃校へ行ってくださいというメッセージを受け取りましたので、では町の外へ出てラスティン廃校ですね、行きたいと思います。で左下のヒットポイントをね見てもらえると分かると思うんですけれども、もう半分以上来てるんで、もう物語もね結構中盤、まあ中盤だねの方に来てます。1987年のねゲームだから、そんなにね時間はかからずに、終わると思います。で一応縦札見ていきますか。ラスティン鉱山行きましょう。ここはもともと村があった荒れ地かな。で暗いんだよねこれまた中が。昔の RPG あるある。ゲいる、大丈夫か。例によって太刀打ちできるかどうかなんだよね。ちょっと端から攻めてこう壁際を進んでいきます。箱は特に関係ないか。ゲなんかマミーマンみたいなやつがいるけど、もう大したことない。このくらいのレベルであれば下はいけないか。でねここのね宝箱に結構重要アイテムがあるんで、それを取り逃しのないように行きたいんですよね。あ宝箱、まずヒールポーションか。ここにもあるんだね。まあ、前々からいろんなゲームで言ってますけど、俺はどうしてもねラストエリクサー症候群があるんで、こういうアイテムをねなかなか使えないでいるんですよね。タイマーリング、これ敵の動きがなんか遅くなるとかそんな感じだったかな。で今パワーリングを装備してるんで攻撃力がだいぶ強いと思います。これはサンゴから削り出した指輪、時の流れの重圧で周囲にいる邪悪な魔物の動きを鈍らせる。そうだよね。リングパワーってどこだっけ、なんかなかったっけ。結構減るな正面から行くと。ここなんてさもう出口がどこかって言われたら分かんないからね。やべこれはマジでヒールポーション案件だな。こっちの方もあるか。うごわ超減った、攻撃力でゴリ押してる感じだね。でちょっと先へ行けるといえば先へ行けるけど、もう少しこのダンジョン内を把握しておきたい気がする。むしろ一回外に出て回復すらしたい。シルバーアーマーよし、これ装備すればまたダメージが変わるんじゃない。190、基本10ずつ上がってくんだね。でこの10が果たしてどれほど生きてくるか。右の方はあんまり探索してる感じがしないからな。まだ右の方は特に何もなしか。ああなるほどなるほど。じゃあちょっと回復だけします。回復してセーブしよう。来んな。では再び廃校へ。まず左へ行って、あとはちょっと下か、こっち気味に行けばいけそうな気がする。よしよしよし、ちょっとマミヘッドみたいなやつは一発か。あれなんかでも道がちげえな、なんか一周してる気がすんなこれ。ただでここ宝箱、これ暗いところさマジでわからんからな。あこっちかで、こうかで第2層。あれなんか怖っ、こんなところさなんでさその端にあれがないわけ。真っ逆さまじゃん、こんなとこマジで渡れねえよ。
すげえな、アドルの勇気。冒険家というものは各こうあるものなのか。いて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 、結構減るわー。あれどこ、暗くてわかんねえんだけど、こっちか。でさらに下、また敵が変わりそう。いって、勝ってる。ちょ、ジグザグに行こう。こっちは何にもない。おおおお、97、もうすでに半分減ってるよ。なんかね、ヒールリングっていうのがあればね、あの回復できるようになるんだけど、やべ、この骸骨剣士やべ、やべやべ、感じでやべ、死ぬ死んだ。マジかー。ちょ、これもう一回レベル上げですね。もう一レベル上げます。おし、じゃあ地下2階的なとこ。ちょ、こいつこいつこいつもさ、暗いからさ。あーでも1か、大丈夫。レベルが1個変わるだけでだいぶ違うね。ちょ、待って待って、また下病が発動してしまった。うおうおうおお、結構減った。あれ、ちょっと待って、またこっちか。その前に探索は済ませておきたい。おお、149、すげえ変な。いっていっていって、宝箱、銀のハーモニカ、よし。これはレアに渡さないといけないんで、ちょっと待って、ただただきつい。うお、なんかよくわかんないけど、ノーダメでいけた。ここはなし。あれ、ボールみてえなやつが強いのか。この骸骨剣士は、こいつこいつこいつ、やばいやばいやばい、こいつはやばい。待って、宝箱だけはゲットしたい。ロダの種、これも重要アイテム。あれで、ね、こっちもいける。え、どういうことだ。ここはヒットポイントが回復できるから、少しお茶を濁すか。右側もあったよね。どっちへ行けばいいんだ。でもすでにヒットポイント210がマックスで、255がね最大ヒットポイントだったと思う。でこれもなんかね、中盤でねレベルがマックスになるんで、そっから先ってもうほとんどレベルが意味をなさないっていう、そのレベルが最高で当然みたいなゲームなんで、ちょっとこれ1個下に作っとこう。なんかハマったら嫌なんで。で一応ちょっとこっちの方は進んでいきますか。あれ、こっからこうつながってるとか、マジでそんなのってことは、ってことはよ、別でルートがあるか。あれ、ここってマスクオブアイズ使ったっけな。でもこの状況でマスクオブアイズを使うのはかなり危険なんだよね。もう1レベル。そうするとこいつが危険だから、マジで20減るからな。正面から切っていくと、やばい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 。あれ、ここもしかして。ちょっと一回外に出よう。やばいやばいやばい、死ぬ。これガチで死ぬ。回復します。さっきのなんか目玉が守ってたところ怪しかったね。ちょっと上の方だな、右上の方。正面切って戦うとどうしても体力を削られてしまうんで、まあ、パワーリングはね攻撃力が上がるっていう利点はあるけど、防御力が上がるリングもあった気がするんだよね。そっちの方がいいよね。
攻撃に時間はかかるかもしれないけど、ダメージを食らわない方が良さそうな気がするっけ。このまま上に行って、こいつ、あ、なんか倒した。あれ、あ、宝箱か。ヒールリング、よし、これで一応、じゃあ回復はなんとかなるか。来てよかったってことは、まだ探索するところが残ってるってことか。これさ、その動画を見てる人にとってはどうなんだろうね。ただ暗いところをさ、これだって上に戻っちゃうもんね。暗いところを歩いてるだけの動画だからな。あれ、ここが下か。え、ちょっとセーブします。で、レベルは9、レベル15とかでマックスなのかな。ガー、フェニックスみたいなやつがいる。お、あまり強くね。あんまり強くなくて経験値持ってるやつが一番おいしいんだよね。これなんか強くね。げっ、すげえ、今の骸骨剣士のごっついバージョン。あっちに宝箱がある。宝箱はもうマジで回収したい。内側からいけないかな。消えてた。うわうわうわ、マジかよ、こんな配点できねえよ。ヒールリンクがあるから最悪ここら辺でレベル上げという手段も考えられる。100を切ったらちょっと回復しよう。一気に削られるからね。あの宝箱も向こう行かないと回収できないのか。てか広すぎないこれ。暗い割に広すぎるんだけど。うおうおうおお、積んできた。うわ、強え。やばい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 。ちょっとここで果たして回復していいものかどうか。あ、やばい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 、待って待って待って、来る？来ないんだったらリング付け替えよう。あ、来なそうだね。ちょっとヒールリング、聖なる祝福を与えられた指輪、邪気に汚染された場所でも癒しと安らぎを与えてくれる。これを装備するとね、回復していくんで。ちょっとまた棒立ちが長くなって申し訳ないけど、あれ、そういえばさ、ヒットポイントの上にさ、赤いメーターがあるよね。これでもリングパワーかな。満タンまでは溜まってないか。それかあれかな、経験値、赤いゲージがマックスになるとレベル上がるよみたいな。じゃ満タンにしていきます。でもなんかこっちもさ、進んでるっぽいよね。あの騎士が出てるってことは。一回これ装備します。え、どう？あ、リングパワーが減ってるわけじゃなさそうだな。え、敵の動き鈍くなってる？よくわかんねえや。まあ、でもやっぱり敵を倒すごとに上の赤いメーターは増えていってるんで、多分これ溜まればレベルが上がるっぽい。てかここさ、この虫みたいな虫剣士がすげえ湧いてくんだけど。ただこいつは結構経験値をくれるっぽいな。え、さっきのとこどこだっけ。マジ広いんだけど。ってうわ、なんか意味ねえなこれ。一回ヒットポイント回復させたら、でもさ、ちょびちょび動くから、このスティックのバグで回復が遅れちゃうんだけど。ちょ、待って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 、
で、そしたらやっぱり攻撃力だね。パワーリング、ディフェンスリングだったなんだか忘れちゃったけど、それ欲しいな。ここりよそういって、すげえ、やべ、ゴリ押したけどまた回復が必要。これヒールリングなかったらマジ終わってんな。いや、ラスティン鉱山マジきつい。で、結局さ、ダームの塔がさ最後なんだけどさ、ダームの塔に入る頃にはもうレベルマックスだよね、どう考えても。ただ突き進んでいくだけっていう。敵を倒す意味はないから、レベルがマックスになったら。そしたら、うわ、来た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 、ちょ、待って、回復中なのよ今。あー、やっぱあれを装備してないから結構かかるね、倒す。待って、くわ、どっかまた湧いてきた。俺に安らぎをくれ。このリングは安らぎをくれるんじゃなかったのか。もう一枠ね、ちょっと増やしてほしかったよね、明るさを。それかあと松明的なさ装備。あー、宝箱、ここか、ダームの鍵絶対必要だったわ、これ取んなきゃダメなやつだ。こいつらか、湧きすぎだろ、速攻で湧くな。もう1レベルはでも上げられそうだね。もうそろそろ多分ね、あの赤メーターがいっぱいになったら、あ、宝箱、よし。あ、そっか、あ、ヒールポーションか、覚えとこう。ここはまあ結構減るからね、ヒットポイントが。あれ、ちなみに俺どう来てんだ。よし、レベルアップ。そうだね、あの赤いゲージがマックスになるとレベルが上がって、ヒットポイント255じゃん、もう。これ何、マックス。だったらなんかもう悲しいな、最終ダンジョンに行く前にレベルがマックスとか。それにも8、いけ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 。そう、これ、あ、動いてない時に当たるとさらに減るからね。え、じゃあもうレベル上がんないってこと。上がってないよね、多分経験値が上がってないよね。で、回復させよう。申し訳ないね。あ、来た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 。あ、引っかかってる。あいつあそこに引っ掛けておこう。2になるとね、魔法とかが増えるんで、もう少し選択のね幅が広がるんですけど、攻撃に。これはもうガチで体当たりしかない。かつもうこれ以上強くならないっていう悲しい状況に陥ってしまっている。このさ、ヒットポイントを回復している時の尺つなぎとして何かを喋ってないといけないっていうのもまたきつい。え、じゃあレベル10がマックス？多分そうだよね。これでレベルが見れるはずなんで、15どころじゃなかったね。レベル10、ダームの鍵、ボスかな。でももうレベルマックスだから、これでやりくりするしかない。ヒール、あれ、え、ね、宝箱取れんの。騙された。あ、これあれだ、これ超めんどくせえやつだ。このコウモリになる一瞬しか攻撃の隙がないっていう、てかすげえ変だけど。え、めんどくさすぎんだけど、こいつ何、こいつ、え、マジかよ。これは超めんどくせえボスだな。むしろロボットした方がいいんじゃないか。え、どんくらい減った？全然減ってなくね？
超めんどい。何こいつ。え、全然当たってないよね。全然減ってる気がしないもん。痛い。死んだ。悲しすぎる。これね、こいつまだ動いてんだ。なんかね、ロダの実を手に入れてね、ロダの木に話しかけるとね、シルバーソードがもらえた気がするんで、ちょっと一回それを試してみます。あのウィングで一気に戻ります。でロダの実を食べて、その刹那奇妙な感覚がアドルの背筋を駆け抜けていった。これでね、話せるはずなんだよ。ダーム黒樹、黒樹くんのことかな。クレア、恐ろしい。こっちは役立たずだった。ちょっともう一本の木の方に行こう。イース女神、サルモン、ああなんだ。もうちょっと進めないとダメか。そういうこと。あそこの神殿をクリアしなきゃダメってこと。あ、でよく考えたらパワーリング装備してなくね俺。あ、ヒールリング装備してたね。意味なさそうだからちょっと戻れないかな。ロード。でパワーリングを装備させるか。じゃあそれでダメージが通るかだよね。え、タイマーリングっていう話じゃないと思うんだよね。よし、これでまず一発目を与えよう。左下の方だったっけ。あれ、そこそこ、まずこれ取るんだ。で騙されて左左左、急げ、無理か。当たった。当たってなくね。じゃもうちょっと、これすげえ、じゃあ引きつけとかなきゃダメってこと。あ、またおお、来た来た来た。
当たった？当たってないよね。なんだよこれ。ちょっと待って待って待って。当たってないよな。絶対減ってないもん。あ、なんか。ディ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 。いやでもこれしかないよね。いやちょっと減ってるね。ちょっと減ってるけどさ、これ無理だよ。絶対倒せないよ。いやちょっとだけ減ってる。今何十分の1みたいなくらい減らしてるけど、いやこれじゃダメでしょう。悲しすぎる。何時間かかるね。この仮にこっちがさダメージ食らわなかったとしてもさ、だってノーマルモードでこれでしょ。これさ、ナイトメアとかってさどういう次元なの。じゃあ減ってるわ。一応減ってるわ。アタックリング装備してこれだ。いて、いて、もう無理だ。ちょっとこれ攻略情報見た方がいいかな。なるほど、もうちょっと手順が必要みたいだね。であとね、その防御力の上がるリングメールはあの神殿に落っこってるみたいですね。取りに行くかって言われたらちょっとな。裏方で取りに行こう。でそうか、レアにハーモニカも渡さなきゃいけないんだ。あれいなくなってる。この先か。あ、いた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 。あ、ハーモニカを見つけてくださったんですね。廃校の奥の方にあったんですが、やはり。でも見つかってよかった。本当にありがとうございました。剣士様失礼ですがお名前を教えていただけませんか。自分の名前を名乗った。アドルさんとおっしゃるのですか。素敵な響きの名前ですね。ハーモニカを見つけていただいたお礼です。一曲お聴きください。もう一回話すの。えっ、一応今ロダの木が映ったよね。これでロダの木の方に行けばいいのかな。紙切れって書いてあるんだけど、攻略サイトにはロダの木の近くの宝箱。ああ、あれか、鍵かかって開かなくなかった。行ってみよう。お、開いた。紙切れ。ちょっと読んでみる。一枚の紙切れに読めない文字で数行の文章が書かれている。でこれはね、レアに渡すみたいですね。ウィング買ってくんの忘れた。歩いて帰るか。
まずは忘れないうちにウィングを買おう。この店儲かってんな。あとなんか手に入れなかったっけ。そういえば物を売りに来た。あ、ネックレス500ゴールドでよければ買い取ってやる。なんかちょっとあれだな、500ゴールドだったら別にいいや。なんか持っとこう。もう金はただね大量にあるからね。だって鎧はもう買えるもん買ったから。で盾はシルバーシールド持ってるっしょ。もう金マジで必要ないよ。バキュバデット、あの痛ましい大地の傷跡を見るたび胸が張り裂けるような気持ちになります。待って、はい、その詩はずっと昔に私が書いたものです。紙をレアに渡した。わざわざありがとうございました。え、ちょ待って待って待って、それだけ。まあいっか。でドダの実を使用する。で食います。で広がります。これでロダの木の方に行けば。ああ待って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 、なんか起きた。東の空は限りなく赤く、西の空はどこまでも青い。無数の光と影を越えた場所で私は夢から目を覚ます。小鳥のさえずり、ひんやりした空気、静かに佇むロダの木。穏やかな光景に涙あふれるのはなくしたはずの安らぎがそこにあるから。沈みゆく月のため、来たるべき陽光のため、天空へと飛び立つ星に向けて私は祈りと祝福の歌を贈ろう。フィーナ、運命の糸車が回り始めた。あなただけでもこのまま夢を見させてあげたかった。ごめんなさい、そうもいかなくなったみたい。俺これ初めて見た気がするさっきのイベント。ああ、世界に災いがよみがえる。イースの悪夢がよみがえる。剣士よ、今こそ旅立ちの時だ。白銀の輝きは希望であると同時に破滅を導くものである。惑わされるな、見入られるな。己の心に常に問いかけよう。大地の根元から銀色の光が溢れ出す。シルバーソードを授かった。よし、オッケー。これでさ、どれほどの攻撃力が上がるのっていう感じだよね。225から、でも結構上がんない。240まで上がるのか。これは華麗な装飾が施された長剣。刀身が放つ白銀の輝きは邪悪な存在を滅ぼす力を宿す。これでシルバー系は全部揃ったのか。じゃあもう一個のロダの木の方もお話を聞きに行きますか。
お前は我々の言葉がわかるのだね。私の名はロダ。イースの時代、女神によって創造された双子の木の片割れさ。心地よい音色が聞こえた。なんか英語の夢に頼ると老儀を揺り起こすほどの懐かしい、とても懐かしい調べだった。こっちマジで役立たずだ超どうでもいいわ。じゃあ廃校に戻ろう。一応チャート図でものそんな感じになったから、シルバーソードを取って廃校に戻って、でボス戦みたいな流れなんで、ラスティン鉱山踊りましょう。一応セーブしてから行こう。なんかいつ死んでもおかしくないからな、このゲームはマジで。よし、じゃあこれで行ってみましょう。ちょっとミラーを装備していきます。で、あとパワーリングでいいでしょ。あいつがなった瞬間ミラーでなんとかなんねえのかな。ミラー使えなくねミラー使えない。じゃあやっぱ地道に行かなきゃダメか。なるべく引き寄せないといけないからね。それがまた面倒なんだよな。そしていつ、あ、まった微妙よし、倒した。超めんどくせえこいつ。くっそ時間かかったし、しかもさ、まあ、一回死んだんですけど、死んだ後ヒールポーション装備していったんだけど、これあれだね、使えないね。戦闘中には、戦闘中ってかボス戦中には。もうセーブしよう。でイースの本か、なるほど。でこっちは何か像のようなものが上に置かれていた形跡がある。ここも同じか。多分像が2つ安置されていたっていう話だね。扉を叩いてみたが反響すらしない。向こうの側はどうやら岩壁のようだ。でイースの本手に入れたから、ここはこれで帰ろう。じゃあウィング使って帰ります。いや、あとコウモリマジきつかったんだけど。でイースの本を手に入れたので、一回ゼピック村のジェバのところへ行きますか。で掘り出し物ウィングで、結局まだポーションも使ってないんで、補充するものはこれだけですね。じゃあ行きましょう。よし、ゼピック村に到着ですと。じゃあまずはジェバのとこ。いなくなってる。フィーナがいなくなってんだけど。外歩いてんのかな。おや、あんたかい。フィーナなら、ま、村の中を散歩している。どうしたんだい、少し顔色が悪い。サラの死をジェバに伝えた。そうかい。なんとなくだが嫌な予感はしていた。サラ自身も己の運命をどこか悟っている様子があった。サラのことが気になるのかい。あの子は己の運命に十分を理解していた。悲しんでいる気持ちがあるなら、あの子がやり残したことを手伝っておくれ。
古代イース王国2人の女神と6人の神官によって治められていた。私とサラは神官トバの末裔にあたる。特にサラは神官の力を強く受け継いでいた。あの子の目には迫り来る災いの正体がはっきりと映っていたのかもしれない。いつまでも悲しんでるわけにはいかない。サラの意志を継ぐためにもできる限りの協力をさせてもらう。なんといってもあんたはあの子が見出した剣士。さてとりあえずイースの本。サラがいなくなった以上その古代文字を読めるのはおそらく私だけだろう。ハダルの書。これが神殿にあったもの。昔イースはクレリアという金属を生み出した。サルモンの神殿はその繁栄ぶりを示していた。しかし突然災いが訪れた。繁栄の陰に魔は育ち、魔は災いをもたらした。埋め尽くすほどに咲き乱れし、なんだこれは。潤しきセルセタの大地も魔物の繁栄とともに焼き払われた。繁栄と災いを知る者はやがて滅びても、双子の木と双子の月がいつまでもこの地を見守っていることだろう。トバの書。これは我がトバ家から失われたというイースの本。イースは2人の女神と6人の神官によって治められた。女神は我々の生きがいであり、このイースの象徴でもあった。一人は秩序、一人は自由。その二人を失えば、いかに我々が時をかけ最高を成し遂げようとしても、かつての繁栄におぼつくこともできはしないだろう。我々はどんなことがあろうとも、二人の女神を失ってはならない。未来永劫に。ダビーの書。廃校の奥、そんなところにあったのかい。イースを襲った災いについて話そう。あいつは突然現れて町を襲った。地下より吹き出した溶岩は野原を焼け尽くし、我々はその中で逃げ惑った。何がいけなかったのだ。恵み大きい国の光は突然閉ざされ、混乱の中で闇が世界を支配した。魔法の金属に原因の一端があるらしい。どうやらクレリアが全ての災いの元になっているらしいのだ。我らは光の届かぬ地中にそれを封じる。新たなる希望の光のために、忘れるな、二度と触れてはならない。本に書かれた内容は一連の事件の背後にある真相をきっと照らし出してくれるはず。嵐の結界、魔物の発生、銀製品の盗難事件、そしてサラの死。全ての出来事は何かとてつもなく大きな流れの中で起きているものに違いない。それを読み解けるのはあんた一人だけ。さよなら。え、これでどこへ行けとかってあるんだっけ。サラがとりあえず散歩してるらしいから、サラじゃねえや、フィーナ。どこ散歩してんの。じいちゃんばあちゃんしかいないからね、一瞬でわかるはず。 あとルタジェンマの奥さん、ちょ、お前じゃない。うん、どっか行ってるのか。結局変わらんね。桟橋の方にいるかな。いた。アドルさん、キカロウから救い出してくれて本当にありがとうございました。とても嬉しかった。私は自分の名前がフィーナであることをしか覚えてません。どんな暮らしをしていたのか、どうして神殿に囚われていたのか、何一つわからない。一体私は。終わり。でってところなんだけど、ダームの塔へ行けみたいなこと誰か言ってこないかな。これだって全部読んだよね。いや、一応ダームのところへ行けっていう話なんだけど、ちょっと盗賊の館、あと情報くれそうなのってだって村長くらいだよね。バルバドの宮の後には帰りたくないんだけど、遠すぎる。あ、回復してくれる。立ってれば回復できるからね、もう意味ないんだけど。一応物語の進行上はもうあとはダームの塔しかないみたいな、謎が残ってんのは。ちょっと盗賊のおやすさんのところへ行きましょう。神殿のリングメールいるかな。出れなくなるからね、ダームの塔に入ると。そこなんだよね。盗賊の砦。
狩猟と話す。それは鳥羽の将。そうか、サラが言ってた剣士ってのはお前のことだったのか。サラの話は聞いた。俺たちが犯人だって噂も流れているが、お門違いもいいところだ。サラはな、俺のいとこだったんだ。サラをやったのは多分奴に違いない。黒いマントの男、エステリア各地で銀製品を強奪し、俺たちの仕業に見せかけていた男。もう少しで尻尾をつかめたのに。絶対に許さん。ちょっと待って、情報がわからん。こっちはだっていけないよね。ミネアの街に戻るかどうするか。もう一回ジェバのところに行くか。まあ、ミネアの街はすぐ戻れるから、一回ジェバの話を聞きに行きますか。あれ、なんかここ、いまだにちょっと地形がわからん。フィーナが戻ってる。最近ジェバさんからいろんなことを教わっている。薬草の調合方法、占いのやり方、エステリアの文化、歴史。なんだか毎日が充実している。神殿にいた頃は自分が何者なのかという不安に押しつぶされているだけでした。本当は今も少し怖いんです。でもあの時アドルさんが私の手を取ってくれたから、私に勇気をくれたから、私は前に進むことができたんです。いや、俺はお前じゃなくてさ、ジェバに話したいんだけど。こっちから話さなきゃダメ。イースの方は全部で6冊、残りの3冊はダームの塔にあるに違いない。何しろあそこは神殿と並ぶほど古い遺跡。私の息子ゴーバーに頼んで塔の入り口を開けてもらうといい。あんたはもう一人前の剣士だ。サラの予言したものとはいえ、よくぞここまで成長したもんだよ。あんただったらあの悪魔の塔に入ってもきっと大丈夫。よし、これ行こう。どういったことに関わっているのか知りません。行かないでとは言いません。一つだけ約束してほしい。どうか無事でいて。そしてもう一度私に会いに来てください。さよなら。よし、これで行こう。じゃあ、なかなかフラグの管理が面倒だね。ではこのまままた5番のところに行って、リングメールはちょっといらない。取りに行くのがめんどくさいし、どこにあるのか分かんない。一応あの最下層のところにねあるらしいんだけど、ちょっとそこまで行くのがもうめんどくさすぎる。一応セーブデータでも残しておく。ここに入る前の。お袋から話は聞いている。イースの本を探しにダームの塔に入る。嵐の結界が現れてからあの塔には魔物の兵士が大量にうろつくようになった。俺たち盗賊団は塔から魔物を一掃しようとしたが、逆に返り討ちにあってしまった。兵士どもならまだしも巨大な化け物には全く歯が立たない。俺の右腕だったドギって男も行方知らず、多分生きてはいないだろう。ダームの塔はそれほど危険な場所。生半可なやつを中に入れるわけにはいかん。ふん。その銀の盾と銀の鎧、そして銀の剣を使いこなせればなんとかなるかもしれない。いいだろう、扉を開けてやる。一応これ銀装備がないと中に入れないんですよ。その石造りの扉は一方通行になっていて、中に入ったら最後向こう側から開けることができない。おまけに音も完全に遮断している。だから簡単には出してやれん。かといってこの塔にいるのはせいぜい1日が限界だろう。そこで明日の朝、イースの本が手に入らなくても必ず扉の前に戻ってくるんだ。その時に扉を開けてやる。よし、行ってこい。生き残ることを最優先にする。ちょっと待って、お前が持ってるウィークだが、ダームの塔の周りは強力な結界が張り巡らされている。迂闊に使ったら外まで飛べずに石の壁にめり込むか墜落し、そいつは俺が預かっておいてやる。え、ちょっと待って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 、入っちゃうの入っちゃうの。セーブしたかったのに。マジか、ダームの塔に入ってしまった。一応じゃあ、え、どこだっけこの一個前で。いや、あいつを倒したところか。まあいいや、大丈夫でしょう、リングメールなしで。
というわけで、ダームの塔に入りましたので今回はここで終了して、開けてくれってやってるけど、次回は、ダームの塔の探索からやっていきたいと思います。じゃあ今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。